どうもタブヤンです。グループリーグ第3戦チェコと戦います。しかしもうグループリーグは突破しておりますので、メンバーを11人入れ替えました。大会は3日目を迎えています。日本、前の試合では前半のリードを守り抜き勝利しました。さあ今日はどんな試合を見せてくれるんでしょうか。インターナショナルカップグループ C、 日本対チェコ、グループリーグの模様をお伝えしてまいります。解説は北澤剛さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。チェコ5点戻ってるんだね、2試合で。さあ実力を試しましょうか。さあ間もなく試合が始まります。やってやろうじゃないか。11人入れ替えましたからねさあ行こう。さあ前半スタートです。ボールは三浦です。森は。さあグループ1位を決める戦いですね。小笠原です。高原が寄る。ここスペース見つけたいですね。敵の寄り寄せがすごいね。チェックきついですよね。よしチャンス。ああさあ日本チャンス。小笠原打つ。そのまま行った。挨拶ですよ。さあさあさあ少しどうなんでしょう、遠すぎたかなというような場所。いや遠かったね。いやいいと思いますよ。この後の組み立てが大事になってきますよね。阿部勇樹。でも今のは決めてほしかったですよ。あ、ネドレドですね。スペースに入れる。おー、あーやばい。日本マジか。ネドレドから前半始まったばかり。やばい、強い。先制点を決めました。チェコ強い。さあここで悲しんでいる暇はない。日本早く巻き返さねばなりません。そうですね。でもこれでシンプルだね。ネドレドから絶対に許されませんからね。わあドフリーじゃないか。どうなってるんだ。さあ日本先に点を許していますが、いかがですか北澤さん。モニーは、うん、そうですね、日本としてはちょっと嫌な展開になったということでしょうかね。前へゆっくり送ろうという場面です。さあ駒野、そして阿部。さあ動きが速くなる。中を見ている。ゴール前にいるのは牧。硬い守りだ。攻め上がったんですがここはうまくいきません。ボールは右サイド。日本今のところ1点のビハインド。取れない。中盤で取れないね。攻めあぐねている様子が目立ってきているようですが、まあそこまで持っていく回数は多いということもありますしね。そこからどうするかでしょうね。取りきれないね。あ、取り返された。惜しかった今。競り合った。阿部から小笠原。さあ開きますよ。うんと動いたか。おお高原いいダッシュ。いいワンツーだ。敵のディフェンダーもやるね。繋がらない。惜しい。左へ出した。ポポフスキー後ろからのマーク。プレスプレスプレス。細かいボールの奪い合い。ヘッドでつなぐ。うわかわされた簡単には取れんね。おっとサイドバック。大事なところ。危ない。またうわー競り負けるな。わずかにかすめていった。やっぱボンバーヘッド中澤いないと難しいかな。そうですね、中田浩二だとね。あと少し対応早ければよかったんでしょうけどね。空中戦負けるね。危ない危ない危ない。左サイド阿部からのボール。小野から牧。キープして、うん、左いいプレッシャーだ。必死で追い上げを図る日本。うん後ろからチェック。軽く出して。ああ押し取った。小野指示ナイス。日本チャンスだ。右へ出した高原。あ戻りオフサイドか。これはオフサイドですね。チャンスが作れんね。まずしっかり行くぞ。左へ送ります。短くつなぎます。おネドレドキープしてるよ。おいおいおい
そして寄ってきたらパスを出すというね。おお、ロングシュートか。ポスト左をかすめていきました。落ち着いてるな。さあ北澤さん、遠目から打ってきましたね。横綱相撲ですね。ああ、危ない。対応としたのかもしれませんね。ああ、何してる坪井。中にパスが出た。パンチング。ああ、ナイスキープ。川口ありがとう。危なかったな今。ナイスキーパー。投げるのはポパフスキー。クリアクリア。入ってきた。ああ、坪井を負けてる。オープンねー。ボールはモニワです。牧のヘディング。ヘッドで競り合います。ハリンク。さあ、よしキープした。うわあ、縦行かすな、縦に。おお、行かされて、行かれた。左へ出してきた。外から行った。テクニックもあるよね、チェコ。外へ開きます。うわ、またリクを下げてきた。おお、また競り負けてる。チェコいい攻撃を見せました。いやー、いいボール出ましたよね。メドレーとヘディングも強いな。ボールはつぼいです。うっそ、ここで流れをつかみたい。おっとっと、つぼい。またこれはファールの判定。フリーキックになります。さあ北澤さん、よし。日本あー、現在1点差。トラップ、トラップ。しかしそんなに悪い状況にも見えないんですけれどもね。そうなんですよね。よし、高原キープしての、サービスと言いますか、そういうものがものすごくもったいない感じがしますよね。はい、前半40分を回りました。自分たちのリズムに持っていきたい。おー、ナイスカット、ナイスカット。大事なところ。おー、いいね。細かいボールの奪い合い。おー、小笠原惜しいな。中村俊輔怪我1週間でね、離脱ですね。そうですね、やっぱりどこかでスピードアップのタイミング、突破のシーンを作らないとチャンス生まれませんからね。日本素晴らしい展開を見せました。確かに負けてはいますけど、諦めてはダメですよね。カメラさん、代表側ベンチですけど、もっと貯めていけと指示入ってましたよ。ああ、なるほど。イエローです。ああ、小野伸二イエロー。まあ、いったな。厳しいな。そうですね。フリーキックです。ヘッドでセル。おお、精度高いっすね。前半ロスタイムです。これはいけません。代表、そして我々にとっては本当に重い重い失点。でもポストの内側に当たってましたからね。左足、ああいうのはなかなか触れませんよ。いやー、まあ、フリーキックセットプレーですね。さあ、これで2点を追う形になりました。2点差か、厳しいな。いい形になりそうなところもあるんですけどもね。そうでしょうね。あとは最後に押し込むところの正確性ですよね。さあ、追い上げたい。胸で落として、よし、来た。ゴール前はどうか。お皿、おお、かわしたぞ。ファウルないの。ないのか、今。細かいボールの奪い合い。PK じゃないの。マジか。驚きましたね。フォーメーション変更ですね。もありましたからね。そうですね。ですが前半、さあ、平山大久保を入れて3トップでいきましょう。スタートしました。エンドが変わって右に日本、左にチェック。メドレード、斧をちょっとついていけない。上がります。ネドレド上がってきた。外へ出した。うまいな、ネドレド。ああ、ここは上へ反れます。オーバーク 4-3-3 に変えました。今のが入っていればもう3点差となっていました。3点差はまずいな、ね、完全に見事。あららららららら ら, ら噛み合ってない。さあ、サイドからすごい。ロスツリー。うわ、うまいパス出すな。しかしこれはゴールキーパーがキャッチ。もっと空中での川口って言ったかな、僕って。ウィーレシ。川口じゃなくて奈良崎だったね、前半から。ここで受ける。さあ、セットいく。いやー、キープ力あるな。取れないボールが。ああ、ドフリー。入るか。
くわいや決められてしまった。いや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 、まだ始まったところ、強い、大変なことになりました。大変なことになったな。さらに苦しくなった日本、完全に開いちゃったね、ここ。うわー、練習みたい。まあ、気持ち切り替えていこう、この試合負けてもね、次が本番ですから。その結果が出てる感じですかね。なるほど。さあ、ここから意地を見せることができるか。433、まず1点取りたいね。今です。三浦からのボール、日本苦しい状況です。11人変わったとはいえね、うまくコースを塞ぎます。おっと、やばいやばいやばい。日本、さあ、ここまで押し上げてきました。激しいチェックに行きます。よし、いいですね。いい攻撃、間通った。あー、だから走ってほしかったな、ずっと。ここで奪い合う。いやー、後半の15分に差し掛かりました。早い、ロシツリー。競り合った、ロシツキーか。危ない、日本。おっとー、すごいとこ出してくる。3トップにボールが回ってこないね。ヘッドでの競り合い、前に出した。高原から小野です。よし、来た、大久保行け。カウンターになるか。うーん、あれ、あ、オフサイド。ふー、しまった。うーん、今のはどうやらオフサイド。大久保、平山に渡していこうぜ。さあ、ここに出てきたぞ。またオフサイドか今。キブスマ、ロシツリ、細かくフェイント、ロングシュート、ディフェンス守った。あ、さらにヘディングはもう間違いなく負けるね。いい反応を見せました。三浦、ディフェンダーとしてプレーします。平山、平山がこの位置。前回はシュートを打っていません。小笠原、高原、いい攻撃。あー、小野氏、おお、すごいとこスルーパス。バローン、グリネラ、さあどうする。うわ、やりたい放題されてる。うまいな。折り返しか。よし、マイボール。これはもう勝ち負けじゃなくて1点取りたい。1点。小笠原、ボールは三浦です。三浦、三浦からのボール。逆サイドに回したいな。ここから阿部。よしよしよし、日本決定力の差が現れています。大久保から小野。いいワンツー。よし、来た、大久保。早く折り返したいですよね。いいですね。あー、大きすぎた。チェモ、抑えました。大久保、軽く出して。よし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 、ナイスカット。小野から中田です。大久保、大久保から高原です。繋がらない。森脇からのボール、何度でも大久保。日本、この時点で差を追う苦しい展開になっています。左サイドから行くよ。少しずつ攻めに転じている場面が。何度でも大久保、大久保、走れ。そうですね、失点するまでは崩されるシーンありましたけど、今はそれほど守備陣が崩れたりとかうまくいかない状況ではないと思うんですよね。あー、合わない。平山と合わない。北澤さん、日本、アリクロス。先ほどからフォーメーションが変わっていませんか。はい、4-3-3になってますね。ですが、もしかすると逆効果になってるかもしれませんよ。逆効果になってると言われてる。実際のコマと比べるとシュート減ってるように見えますからね。え、中村俊輔入れたの、ダメだって怪我してるのに。何してんの。怪我してる俊輔でも俊輔の方がいいっていうこと。頭で競り合います。監督、それはちょっと休ませたかったんだけどな。後ろからチェック。ボールは小笠原です。取られた、前に送り。中村俊輔一人で持っていく。おいおいおい、それはデカすぎるね。ボールを奪う。今後半の40分が経ったところ。来た、高原、高原個人技。高原個人技。あー、ちょっちょっ、小野が寄る。個人技でも勝てない。アーリークロス、あっと旗が上がっています。タイミングが悪かった。うーん、早かったですね。いや、3対0きついね。繋いで、バローン、いいですね。そして小野、小野、さあ、こっからだ。来たー、平山。これは通りません。
平山よりやっぱり大久保だね。大久保、日本ここだ、大久保だ、3点を追う大久保、あー出せない。先ほどから見ているとだんだん、あー完敗ですね。ここで長い笛、この試合なかったことにしたいな。3対0。くっそー、日本敗れました。その差は3点。力の差を見せつけられてしまいました。うん、強かった。しかし北澤さん、今日の試合ですがどのようにご覧になりましたか？そうですね、差がついてしまいましたよね、空中戦ね。日本としてはこの屈辱をね、晴らすためにも今日の試合を見直してね、チーム全体で修正をかけていってほしいですね。そうですね、本日の試合は3対0、これは危なかった、日本勝利できませんでした。今日の解説は北澤剛さんでした。北澤さん、どうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。空中戦全部負ける。実況は私、ね、ジョン・カビラがお届けしてまいりました。画面のハイライトシーンをお届けしながらのお別れです。皆さんまたお会いしましょう。忘れましょう。それではまた、さよなら。次回決勝トーナメント1回戦です。